綺麗。早いよ今日は。ひっくり返すなら。シャカタクの話。ね、私たちがよく言うシャカタクで、友近ハウスっていうあの単独ライブで、ね、皆さんユニットコントライブやらせてもらった時の、あ、違う、友近ハウスじゃない、友近ワイド劇場、友近ワイド劇場のオープニングで、私が好きなあのシャカタクの曲、ナイトバーズでみんなでエアバンドしようや言ってね、はい、やったあの曲ですわ。あれの、まあ、あのシャカタクさんのコンサートが毎年ビルボード東京で行われるんです。で、私は毎年行って、去年は、一人で行って、その前は秋山さんと行って、で今年はねゆりやんと行ったんですよ。はい、よかったやろう。いや、私シャカタクさ、正直そのライブで初めて聞かせてもらって、うん、なんとなく聞いたことある感じやったんですけど、うん、あ、この人シャカタクかと思って、それはビルボード東京っていうとこ、またこれは大人の上質な空間、はい、ね、六本木の夜景が、その庭園みたいな奥にもビルがバーッとね、ネオンがあって、はい、あ、何ですかね、そのコンサートをされてるのをちょっと段上でお食事をしながら見せていただける、そうそうそう、カウンターのソファーがあって、そこからこう見るわけで、シャカタクを、まあ、こう見てもいいんですけど、まあね、こうでもいいですし、そうそうそう、これでもいいです。でも禁煙だったと思います。あ、そうですね、じゃあこれダメですね、はい、いやでもこれ剃ってないんですよ本当。あ、そうです、エアだったらいい、エアだったらいいですよ、うん、って言いながら、で、あの最初はカーテン閉まってるんですけど、わーっと開いたら夜景が見えるんですよ。ね、でその前でシャカタクさんがもう何十年もやっぱりやられてますから、トークももう饒舌、英語です、そう、でも日本人に向けて日本語もちょっと喋ってくださるし、なんかね、でもお客さんもやっぱりもう常連さんも多いから、そのノリ分かってるから、で海外の人がね、アーティストがあのビルボード来る時ってやっぱ MC ってあんまり挟まないんですよ、言うても日本語そんなに喋らないから、みんなけど、シャカタクさんは一曲一曲ほぼ挟んでたでしょ、はいはい、あれがすごいんですよ。そうですよね、うん、でなんかノリが面白かったですね。そう、ちょっと水谷千恵子さんのノリにも似てたっていうところが、あとダンスもね、確かにこういうダンス、あとめっちゃ一人忙しい方いらっしゃいましたね。そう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 、あの人がもうボーカル、リードボーカルのね、歌って叩いてメインボーカルですから、かっこよかったわ。ピアノがすごかった、あれやりたいなって思いました。てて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 て、何やテレビやこれこんなほんまに、なんかプライベート空間でやっとんな、ね、ほんまうちら、はい、あ、そうそう、それで言うとね、話変わってすいません、うん、友近さんが教えてくださった、うん、あの神岡龍太郎さんと鶴瓶師匠の、うん、あのパーペーポ、こうじゃないですか、パーペーポ、私こっちから行くね、新さん変わってる、変わってますね、いや言われたくない言葉第一、変わってますねいや、それをね、うん、YouTube でね拝見したんですよ、うん、すごいと思って、面白い、だからああいう番組を復活させたいよね、ペポみたいになりたい、うんうん、タバコ吸ってあったんですよ、その神岡さんが、そうよ、だからチルテレと一緒あれじゃあ神岡さん一人のやつを見たんや、あ、なんとか見たんですけど、神岡さんが一人で吸われてるのを見ました、うんうん、あ、一人で吸ってるのは X テレビや、読売の、ごめんなさい、うん、ごめんなさい、間違えた、 X テレビって生まれてなかったんちゃう、まだ EX テレビって書いて X テレビ、何年前、じゃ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 はぁはぁはぁたららってってたららはぁってやつ、そう、生まれてなかったですね、それでローバー耳も出てきたんよ、へえ、何がですか、ローバー耳さんって言ってね、 ここにね天気予報の書いて、はい、ちょっとでバッとまた開いたらここに天気予報が出てくるっていう、いやらしい、セクシーキャスター、面白い、で私が最近こうまた開いて、お前また開くなやって言ってる時に、ローバー耳ですっていうギャグを今やって笑ってくれるのは、やっぱり50代手前の40代後半の芸人さん、あ、そうですか、うん、いいな、私もほんの早く生まれたかった、ね、だから28でよ、28でよほんまにそのなんか方言っぽい感じになりますよね、今のは方言じゃない、何ですか、なんかちょっとやんちゃくれな感じが出たよ、やんちゃくれていや28でそこがでも追いつけてるやんか、言うても会話とかも、いや全然わかりませんよ、でもなんか
なんで私これ知らんはずの知ってんやろってやっぱり、うん、母親の影響だと思います。なんか母親がよく醤油かけすぎたりしたら言動を知らない子供小さなあんた言動知らんなとか言って戦争のね、はい、私もよくその会歌するよ、まあ、たまに歌ってありますよね。だからチルテレ見たことないけどチルテレを知らずに僕らは育ったとかって歌ってるもん。一緒やそうそう一緒や。本当の声はどれなんゆりやんのでしょ。そう思われますよね、うん、でも私は普通に喋ってる時は普通やけどでもやっぱああの時もあるやん。はい。でもこれが多分一番何も考えて喋ってる。でもそれやろ。フラットの声やろ。これが一番普通で、で、親と喋る時も大体こんな感じです。もうちょっと低くなるんちゃう親と喋る時。いやこれです。あこれか。はい。でマキと喋る時か低くなるのは。お前これマジお前さお前何考えてんのずっとな。でもゆりやさんこれ新しい仕事が一個入ってこれなんですけど僕あそうなんかお前とか言ってごめんな。ゆりやんとマキの会話です、はい、で声高い時あるやん。だからその、はい、ああ友近さんもあの時もあれも本来のゆりやんなんやろうけどあれはなんでトーンが高くなったわかりません。でもキャラ作ってるわけじゃなくて、うん、その時の気分なんだと思います。たまちかさんとかでしょ、うん、でも主流は声が高いって思ってる人多いやん。はい。でもそのよくテレビとかでテレビとかのその、ま、テレビなんですけどテレビなんですけどこれもそうでもそれは私思ってる人多いかもしれん。どの声が本当のユリアンなんやろうって、うん、でも本当はこれで喋りたいんですけど喋、うん、れない。そうか。はい。ってことはやっぱちょっとベールというかなんか一つまとわないと、はい、テレビとか芸能人になれないのあるのかもねゆりやんって。そうですね。いやだからゆりやんのチルテレ見てやっぱまともなこと言うてるやん。変なことも言うてるけどそうよう言うやん。チルテレのゆりやんをもっと見てほしいとかっていう書き込みの人おるやん。嬉しいです。だからキャラになっちゃうねやっぱりその声を、うん、何オクターブっていうの。オクターブやるとやっぱあれユリアンあれがキャラクターユリアンなんやろうけど素の声で喋るとトーンも素になるし喋ってることもちゃんとした常識人になるしでもその中でおもろいことも言うしやから、だからこれで喋ってたら多分なんていうのコメンテーターみたいな話も来るやろうな。いやでもってでもねでもほんまにそのチルテレ見返して思うんですけど、うん、その友近さんが何とかとか言ったら「いや違いますよ友近さん」とか言うじゃないですか、うんうんうん、そんなことテレビでテレビなんですけどやったことないなと思って何かこいつやばいやつというか急になんか変なこと「え2期も8も」とか言って、うん、でも「いや違いますよ」とか、うん、言ったことないなと。けどチルテレで言ってるやろ。はい。でも先輩と大阪の先輩とか、まあ、こっちの先輩もそうやけど喋る時はもうちょっとやっぱ トーン高いか。もうちょっと高い。まあ人によるか。人によりますね。その使い分けてるとかではないですけど、うん、そうなってしまうよね。はい。でもこれぐらいで喋れたら楽やろうなーって行こうよそれで。楽なんで行きたいんですけど、うん、例えばゆりやんこれどう思うって言われて、うん、しろがーとか、うん、その声はいいと思う。そのわーってやつでもこうかわいいあのオクターブの声もうがユリアンって思ってる人の方が7割か8割やと思う。多いですよ ねほんまはもっと楽に喋りたいんですよ。なんかもっと楽に。わ衝撃的やでこの証言。多分ニュースになりますかね。もうなる。もっと楽に喋りたいもっと楽になりたいいやどうしたらいいでしょうね。なんか多分普通に聞かれて、うん、ユリアンはどうなんって言われて、私はそんな思いませんけどねとか言っていいはずやのに、うん、別にとかそうとか。でも私喋る時も高い時もあるやん。はい。私がだってモノマネするユリアンは高い方のユリアンやからね、はい。うん、低い方やったらどうなります。難しいな。どうやろう。ちょっとそこの声はわからん
鈴木奈々ちゃんもそうやん。そうですね。すごい低い時あるやん。びっくりするやんあれちょっと、はい、いやそんな低いですか私。いやいつもと比べたらね。あ友近さん、あリリアンですっていう時と、はい、いやできへんわ次の普通の声は私ヨーダさんユリアンの。のぶとですそれのぶとです。それはできる。あ声がのぶといホストののぶとです。そういうのはできるよね。 あるんですけどね、うん、これで喋れたらどんなに楽か。うわじゃあちょっと訓練しようかそれ。訓練してほしいです、うん、いやそうですね。だから友近さんがずっと横におってくれたらお母さんみたいにずっと横におってくれたらできるんかな。はい。いやそうか。それで生きたらどんだけ楽かって思ってたんだと思ってちょっとびっくりした。うん楽でしょう、うん、いや言ってることとかは別にまあもうちょっと普通に喋れるけどって思いますだから本性のユリアンはどこにあるんやろってちょっと思われてしまうんやない。そうですね、うん、いや今度ラジオ出させてもらうんですけど、うん、爆笑問題さんのラジオ、うんうん、それこのおかしゃべり方で行ってみたいです、ね、いや行ってみて。はい。でもふわっと馴染むと思うよそれは。ほんまですか。いつものユリアンじゃないやんじゃないかもしれん。爆笑問題さんね怖いねいやそれはちょっとおかしいからまた普通のトーンでやってみてや。いやそうですね普通に喋りたいです、うん、日曜サンデーやろ爆笑、うん、爆笑さん、はい、私あれずっと3人でやってたやん最初。そうなんですか。いいで卒業した。なんで卒業したんですか。いやもうアナウンサーで行きますってなって普通の下ろされたそう。ほんででもカーボーイ私が行くのはカーボーイの方が多いね深夜の方。あそうですか、うん、日曜サンデーは生放送やしやっぱちょっと真面目な感じもあるからね、うん、まあそこでちょっと普通のトーンで喋ってみて。爆笑問題さんとほんまもっと喋ってみたいんです。よろしく言うといてな。よろしくいやでも絶対ねお二人も好きやからさゆりやのこと。嬉しいです。全然そんなゆっくりねこうご挨拶ぐらいしか思えないのでずっと落ちてるから。今日はでも本当にユリアン の悩みというか心の中で思っていることは聞けて私は、前衛です。光栄です。では撮りましょう。知るテレ。はい